引き橋から左手に見えるコンクリートの橋は水路橋です。昔ここを通って山に入った人はあまりの谷の深さに思わず後ずさりしたそうです。そこから後引き橋と呼ばれるようになりました。河原からの高さはおよそ60メートル。沿線で一番深く険しい谷にかかる黒部の難所です。どうです？深いですよ。深いわ。